緊急告知、こちらの日程で武田塾札幌校で新物変わるコンビによるイベント開催します。新学期を迎えたみんなに勉強法のアドバイスをしに行くよ。武田塾札幌校に集まれ。皆さんこんにちは、武田塾の高田です。神田です。今回のテーマは That's Feeling 読み勉強法英語長文、おすすめ勉強法3選紹介やっていきたいと思います。はい、フィーリング読み、うん、今結構多くの子がしちゃってるなっていうふうに思うんですよね。うん、そもそも、はい、フィーリング読みって、あ、そうかそうか、何ですか？それを、ね、話さないと、うん、英語の長文を読むときに、うん、単語だけをつなげて、うん、文章全体でなんとなくこんな話なのかなって問題を解いちゃうみたいな、うん、精読の真逆っすね。うん、SVOC を振りながらこの文って略すとこういう意味になるなっていう風に丁寧に読むっていうのが精読、うんうん、でその真逆、なんとなく感覚ニュアンス雰囲気で正確な訳は置いといて、うん、こんな感じかなみたいな、なんとなく読みのことをフィーリング読みという風に読んでます。なるほどね、はい、フィーリングが合うなとかいう感じあるから、はいはい、長文もフィーリング合うなみたいな感じかと思ったらちょっと違うのか恋愛と長文は違いますね。ちょっと違うんです、ね。はい、フィーリング読みっていうのが結構最近蔓延してるというか、うん、雰囲気で読もう、精読なんて時代遅れだぜみたいな、うん、受験生みんながそういう風に思ってるなっていう、思ってて、それをぜひやめてほしいと思ってます。はい、その時におすすめの勉強法が3つあるので紹介していきたいなっていう話ですね。はい、1つ目、句、節、品詞についてちゃんと理解しようっていうところです。句と節、品詞、ちゃんと分かってる子って少なくないですか？少ないと思いますね。品詞っていうと、はい、どんなのがありますかね。名詞、形容詞、副詞、馬刺しとかね。馬刺しは出ねえよ馬刺し熊本で食べたら美味しいけど出ないよ。ここでは出ないでしたっけ。うん、品詞間違ったら覚えちゃうから。名詞、形容詞、副詞っていうのはめちゃくちゃ大事です、英語において。うんうん、英文を学校の先生がね、ここは S でここは V で、はい、ここは副詞句になってこうかかってて、この副詞説って何なんだよ、うん、どうなってんだみたいなね、はい、解説を理解するために必要な考え方が品詞っすね。はい、めっちゃ大事っすね。副詞ってことは知らないのに、はい、これは副詞でとか言われても、うん、それが理解できるはずないよねって話、うんうん、なんとなく流しちゃってる子が多いんじゃない。うん、副詞って何就職するのって言われて、うん、答えられますかっていうとギクってしちゃう子がやっぱ多いんですよね。うん、副詞は名詞以外を就職するものです。うん、文全体だったりとか形容詞を副詞したり、うん、就職したりとか動詞を就職したりしますと。うん、例えばとても綺麗な川のとてもは綺麗なを就職してるんで、うん、とてもは日本語で言うと副詞ですね。うん、こういうのが当たり前に分かってないと精読はできないです。はい、どうしてもフィーリング読みになっちゃいます。うん、なんで句とか節、品詞っていうのをちゃんとやっていきましょう。はい、やり方としては入門英文問題成功の英文法基礎講義っていうちょっと付録みたいな、これは絶対分かっとけよみたいな7つか8つか9つぐらいのパートがありました。うんうん、そこで著者のね、竹岡先生が QR コードを読み込めば動画で全部喋ってます。うん、名詞ってこうだよ、副詞ってこうだよ、品詞についてとかね、句とか節とかについて説明してくれてるので、その講義をぜひ見てほしいなと思います。はい、大岩の英文法の第0項とかでも品詞扱ってます。なので大岩の英文法入門英文問題成功の竹岡先生の、まだ他にもね、いろんな参考書で説明はされてるんですけど、改めてそこをちゃんと丁寧にまずは理解してみてください。はい、脱フィーリング読みってなんでしないといけないのっていうと、はい、最近武田塾の生配信コースの生徒とちょっと電話で喋ったんですけど、はい、英語長文ルールズ1終わりました、ルールズ2終わりました、長文ポラリス1終わりました、じゃあ試しに日大の過去問解いてみてって話したら5割ぐらいしかできなくて、はい、ええー、と思って、うん、この子も結構な進学校なんですよ。うん、ある都道府県のトップの公立高校行ってる子で、なんでだろうと思ってちょっと電話で話した時に、普段長文 SVOC とか振ってる、いやちょっと触れてないです、ちょっと振らないとダメよ、句とか説とか分かってる、いや正直怪しいです、今までフィーリングで読んでた、正直フィーリングで読んじゃってました、それはまずいみたいな。生配信コースなんで気づくのがぶっちゃけ遅れたんですけど、はい、だからそこめっちゃ大事じゃないですか。誤解してる子があまりにも多すぎるんで、はいはいはい、ちょっと私からも言いたいんですけど、はい、一つ一つ文構造なんて取ってたら、はい、到底終わんねえよ、今の共通テスト時間タイトすぎるから、はい、そんなの取ってる暇ないでしょ。はい、英語のまま理解することが大事なんだぜっていう子で結構いるんですよね。はいはいはい、それはそうなんだけど、英語のまま理解するとか早く正確に読むためには、うん、まず前提としてフィーリング読みを出しないといけない。うん、フィーリング読みで正確に読めるようにならないんだよっていうことを知らないといけないですね。うん、順番としては一文をゆっくり正確に読めるようになる、自動的に高速で読めるようになる、うん、で最終的に英語で理解できるようになるっていう順番があるんで、うん、はい、一文ちゃんと読めない人がいくら急いだって、うん、適当な雑読みじゃんみたいな。そうそう、絶対内容も変わってくるし、うんうん、大事なところを見落としちゃうし、はい、絶対ちゃんと読めてない状態になるんで、こんなんで入試合格はありえないです。はい、まずは一文を正確に読めるようになりましょう。うん、これが脱フィーリング読みですよっていう話ですね。はい、2つ目、何気ない文に SVOC を触れるようになろうって話をしたいと思います。はい、いきなり長文で SVOC 振るのって結構きついと思うんで、はい、SVOC 振り専用の参考
書をやってほしいですと。 SVOC ってのはそもそも何かというと語文系ですね。句とか節とかもここで絡んできますと。でおすすめの教材は3つあります。高校英文読解一つ一つ分かりやすく、大学入試初めの英文読解ドリル、英文読解入門基本はここだ、この3冊あたりでちゃんと一文を正確に SVOC を振って訳す練習をしてほしいなと思いますね、はい、分かりやすく言うと語文系メイク OC とかあるじゃないですか、うん、このメイク OC を綺麗にうまく訳せる子って意外とこれまた少ないんですよ、うん、語文系高1の4月に習う話、うん、早くだと中3とかで習う話だと思うんですけど、意外と訳せないんですよね。不自然なぎこちない訳になっちゃう。これら今紹介した3冊で当たり前のようにまず訳せるようになろうっていうのが大事だと思いますね。そうですね、長文のねルールとかに入ってても、はい、訳ありきで先に訳を知ってて英文とかを見てなんとなく分かっちゃってるって子にありがちなので、うん、この文の構造はって聞かれた時に SVOC が触れるようにしておくっていうのは大切なことですね。そうですね、さっきねそもそもっていうところで登場したと思うんですけど、その生配信コースの子にもまずは一つ一つ分かりやすくやらせました、うん、恥ずかしい話なんですけど、うん、ちょっと新学校だったんで、はい、イケてるだろうと思ってたんですよ。分かる、大岩やって英文法ポラリスやって、うん、肥人の読解だから英文法必修編やってルールズに行ってたんですけど、うん、いやこの子にもいると思って、うん、英文読解一つ一つ入れて、うん、今ちょっと SVOC 振り頑張ってやってもらってるところです。このレベル結構優しいっすよ、うん、このレベルをちゃんと一文訳せるようにしておくってことが大事ですね、はい、基本はここだとかも結構使えると思います、はい、全部で50文あるんですけど、うん、この50文まずちゃんと訳せるようにしてよみたいな、そうすると長文の訳しやすさというか文の取り方が全然変わってくると思うんで、ぜひやってほしいなと思います、はい、英文解釈で一言で言われるんですけど、レベルが全然違いますね、はい、動画で分かる英文法読解入門編、うん、入門英文解釈率70、記事の読解のための英文法必修編、はい、入門英文問題成功とかのレベル帯、うん、ここ同じレベルです、はい、大体高校英文読解一つ一つ、英文読解初めのドリル基本はここだとかとはまたレベルがね違いますよね、はい、いやこんなの誰でもできるでしょって思うところ、うん、そこがまずできてるかの確認をしてほしくて、うん、そこはもちろんできてればいいんだけど、うん、ここからはもう崩れちゃう子とかちょっと時間かかっちゃいますって子はしっかりと土台を固めると、その後のね成長がね早まったりするから、新学校の子でなんとなくねできるって思っちゃってる子こそ一回見てもらいたい参考書ですね。そうなんですよ、川先生いいこと言ってくれました。自動的に早くできるようにならないとダメなんですよ、うん、そこで考えてるようじゃダメなんですよ、うん、新学校で高校受験とかで英語フィーリングでなんとかうまくいきました、うん、英検2級持ってますみたいな子でも意外とできてなかったりするんで、うん、ここはちゃんとやってほしいです。お願いします、はい、続いて3つ目、それらができた前提で長文をコピーして SVOC 振りをして全訳を書こう。これをやってもらえるとだいぶフィーリング読みが治ると思います、はい、ここまで来ると英語長文ルールズ1ルールズ2長文ポラリス1とかでやってほしい作業なんですけど、フィーリング読みを直すには全訳を1回黙ってやってもらいましょうと最終的にはもちろん入試で全訳する間はないですよ、はい、ただフィーリング読みってことは自分の読めるスピード以上に飛ばして読んじゃってるんですよね、うん、読解を読む文字を認識するスピードと目のスピードが合ってないんですよ、うん、自分が認識できるスピードで読まないといけないのに、はい、飛ばして読んじゃってる、内容が頭に入ってこない読み方になっちゃってるんで、はい、まずはちゃんと全訳を書き出す、時間倍ぐらいかかっても大丈夫です、制限時間のね、ちゃんと訳せるようになってからどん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 スピードを上げていくっていうやり方をしてほしいです、はい、全訳みんな嫌がりますね、これは本当に嫌がりますよ。できることならそんなやらせたくないですもんね、はい、手書きでわざわざ全部訳を訳出してみるなんて、うんうん、それでもやってほしい理由があるわけですよね。そうですね、うん、やることによって逃げられないじゃないですか、うん、ごまかせない、曖昧にできないじゃないですか、うん、みんな読むときって分かりづらいところをごまかしてんすよ、うん、僕はよくざっとが嫌いだって話しますけど、ざっとが出てきたらみんなごまかしてんすよ、なんとなくふわっとさせてるんですよ。でも訳すっていうことからすると逃げれないじゃないですか、はい、ちゃんと一文一文正確に訳そうっていう風な意識におのずと長文普段読むときからなるから、うん、あえて嫌な全訳をここでしてもらって、それができるようになってきたらしなくていいよっていう、特に高1高2生とかは時間余裕あると思うんで全訳してほしいですね、うん、そうですね、長文に入って、はい、あれ全然取れなかったってなった時に、うん、ここら辺の意味がつかめてなかった、うん、全体の流れが分かんなかったからっていう理由で片付けちゃう子多いんですけど、うん、しっかりとね全訳やってみると、そもそも一文一文をしっかり読めてなかった、うん、認識できてなかったってことにこれで気づけるわけですね。間違いないです。そうすると自分の課題がしっかり分かってきて、解釈の勉強し直そうとかっていう自分が戻るべき地点がしっかり分かってくるので、それを洗い出すためにもね、うん、つまずいてる子はこれを挑戦してみるといいですね。ですね、以上この3つをちゃんとやってもらえるとフィーリング読みが治りますよと、うん、今日ここには出てないんですけど文法の理解とかも大事ですね、はい、だから大岩の一番初めの英文法、うん、英文法プライス1とかもちろん大事です。で英文解釈のね上の話、動画で分かる英文法、入門英文問題成功とかももちろん大事です。ただそれらを総合してちゃんと一文を正確に読めるようになりましょうと、高3生受験生も、まあ、4月とか5月ゴールデンウィークぐらいまでにまずできるようになってほしいことです、はい、ここを目指して一文をちゃんと読むんだ、フィーリング読みじゃなくて正確に内容を精読できるようになるんだということを目指してまずはやってほしいなと思います。このあたり怪しい人ぜひ復習してください。今回は以上です。武田塾の公式 LINE から受験相談がより気軽にできるようになりました。最寄りの校舎にチャットで質問もできます。武田塾の公式 LINE は概要欄のリンクから。